ってるね普通に。はい。こういうの。よし。よし。ちょっと残った。しゃぶしゃぶの鍋どうしようかな。いきます。うまそうこれ。ピーマンは何だっけ。あれこれバター入れてもうまいんじゃないの。いらないか。まあ、とりあえずなしでいいんじゃない。なしでいいんだ。うん。うん。肉詰めれば。ピーマンズ。あ、そっか。今回肉少ねえんだよ。あんまこのあれを。あ、いい匂いする。めっちゃいい匂いする。うわ、いい匂いする。めっちゃいい匂いする。いいですか。俺もうしなのでいいや。あー、うまそう。香りが豊か。乾杯。バイ乾杯。うん。懐かしい気がする。これはやばいかもしれないぞ。朝だーの音が。ね、目覚ましではない。あららら。いいんじゃない。焼きづらいね。これ炊き口なくてもよかったのかもしれない。止めた方の面から焼けばそうだね。固まるんだよね。とろけてるじゃん。そうだよ。とろけるビールだよ。いえ、強っ。俺ビール飲んだらお前月曜日会社なんか行ってらんねえぞ。月曜日夜勤だから夜出勤なんだぜ。あちゃめっちゃ暑かった今。もうどかすかこいつ。まだ早いから。まだ湯気が出てるからまだ。もういけるな。あちゃう。あれが素の声だ。ジンジャーエールじゃない。まだ日本酒はいいの。最初ジンジャーエールから徐々にね。それ出る。出た出た。いっちゃった。もったいねえよお前。やめて。そんなんなる。全部中身が出ちゃった。嬉しいからな。僕がさ、友達はよく選びなさいみたいなさタバコを吸ってるやつはなんか悪いやつだみたいなこと言っててさ、
俺の友達タバコ吸ってんだよな。あんまり刺さんねえな言葉がと思ってさ。聖書ならまだいいでしょ。まだ。多分うまキリスト関係ないと。友達を選びなさいけどあんまり刺さんねえなと思ってーうまっ。ちょっとこれ食べていいよ。俺の友達結構いい友達ばっかだからなと思って。うまっ。じゃあすみませんお先うん。フランクいっちゃうわ。待ってよこれ。うまく取った。このオリーブをちょっとつけてうまそう。うますぎるんだけどこれ。5-1ぐらいかよく持つね。な。いやすぐなくなっちゃう。あいいやつってるよ。太いってか薄く切れなかったんだよな。いいと思う。うまそう。あれか、食う方にやっぱポン酢あった方がいいね。そう見るとやっぱり。うまっ。うまいぞ。うんやっぱりポン酢あった方がいいな。ポン酢持ってる人いねえかな。紙どう売ってねえかな。ちょっと切れてない。ホロライが好き。めっちゃいいねそれ。うまいね。フランクってなん無理だな。うまいぞ。うまいぞこれ。うまいぞ。侮らねえ。侮るなか。あ、割り箸をさ、持ってきたと思ってたの。見当たんねえよね。あるよ割り箸。ある？うん。ちょっと待って。塩つける。いかねえ。指ごといくしかねえ。指しゃぶ。指ごといく。取る。奥底にねある。ありがとう。じゃあしかも。ありがとう。あんまり強くしゃぶるとほぐれちゃうもんね。身自体が。うまっ。あ、それだったらうまいかも。なんか今更になってさ、椎茸の味がするんだけどこの皿の中のそういい味がしたからいいんだけどさ、ウインナーいけるよ。ブラックペッパーしいたけだ。するよね。するんだよ本当に。びっくりした。香るんだよね椎茸が。あ、違う、ピーマンだ俺。あ、ピーマンかい。うん。 1時間もあんじゃん。そうそうそう。うん、フランクフルトうめえな。
マグルトうまいよ。朝まで持つかな。別に持つは持つでしょ。蓋しとけば、蓋しといてハエが入んなきゃ多分そのままにできると思う。明日また沸かせば。問題は飯か。何これ。これうまいんだよ。焦げてる匂いしない。3等分しちゃえば、それぞれ1回ずつ。うん。汁が残ってるけどまあいいや。いい3等分じゃない。あ、ここの中で3そう等分。そうそう。まあいい、まあいい。まあいいや、もらったもんは。うまそう。ちょっと食べます。いいよ熱いうちに。絶品。これうまいよ。セールのはミッキー入りだからな。完璧だぜ。誕生日のあれじゃん。チョコ版ね。うまっ。いいね。勝利になろうかな。うまいな。ブラックペッパーの香りかなこれ。怖いよね。ランタン持ってきたよ。まあそうだな、タコ。でかっ。いらねえぐらいあるね。マジで。マジで。何いらねえぐらい。いらねえぐらいある本当に。屋根ぐらいって言ったんかな。どんな例えの仕方。新しすぎるだろうと思って。酔いすぎだろそれ。何の屋根だよと。例えが面白すぎるだろうと思って。例えられてねえんだよな。うん、全然切れ味悪くないよ。飲みなっちまった。根がしょぼくれるわ。
キャンプだとでさ多分あれになるよ、ベロンベロンになるよ。うるせえか、やめた方がいいな。別にまあ飲むならその辺行っちゃうんだもん。うんあーっつっていいキャンプしてますね。ろくなことしねえからやめよう。うんうるせえから。ほんとろくなことしねえかほんとうるさいよね、うるさいよね。分かってるごめん分かってる分かってんだよ。一度見てみてえな。ら。漏らしした？マジ？あっちだそれ。逆じゃん。大丈夫？酔ってない？そうだよ。あれは？いいんだよ。いいじゃん。面白いよ。飲みたいの。ふざけるな、やってくれよ。早く待ってるんだよ俺は。いつまで待って左に2枚つけあ？左手に2枚つけたんだよ。いいだろ。温度調整だよ。手の甲も手のひらも両方ついてる感じ。やれたよ。笑いすぎてまでそんなね。腹いっぱいでなんか笑うキャパがねえんだよ。腹に。水谷豊で小屋の汁。あれ紅茶だっけ？コーヒーだっけ？コーヒーか。めっちゃ小さい。そんぐらいね。そんぐらいにゃ。空気入れた方が美味しいのって紅茶でしょ。あ、そうなんだ。Don't know what's wrong